本当の話のような、まあ、我々とスタッフがしっかりしているところではですね、スタッフの方から提供される情報とか、それから視聴者の人から提供される情報で随分深くですね、考えることができました。それを通じて、新型コロナにかからないという防御策はもう、まあ、7段階ぐらいあると、まあ、第一段階がやっぱり自分の生活だということですね。日光浴をして、軽い運動をして、熱い風呂に入り、心のストレスを少なくして、横になっている時間を 7,8 時間取るという、そういう、まあ、動物として、人間は動物であると。この新型ウイルスとの戦いというのは、人間という動物とウイルスという生物との戦いでもあるんですね。ですから、当然それらは必要であると、まあ、それがまず第一。それから、まあ、漢方では昔からそういう考え方は十分にあるんですが、病気にかかる人とかからない人といると、病気にかかる人とかからない人がいるってことは、ウイルス側に問題があるんじゃなくて、人間側に問題があるというのが、まあ、漢方の基本的考え方ですね。ウイルスは同じであると。かかる人とかからない人はどこが違うか、一番大きく違うのは体温が低い、 36.5 度ないと、まあ、こうなりますと体温が上がって、体温を上げて免疫を上げて防ぐという人間の機能が働かない、まあ、それは特に現在の日本人が養殖になったっていうことですね。養殖屋さんに全く恨みありませんがまあご飯を食べて味噌汁を飲み、ちょっとした高のものを食べるという、そういう日本人のに戻らなきゃいけない。それで 36.5 度までしとかないとですね、がんにもかかるし、それから風邪もひくということですね。漢方の人の話を聞きますと、 36.5 度以上の体温があってがんになる人は少ないというわけですね。で、したがってがんになる原因というのは、もしかするとですね、タバコを吸うとか発がん物質を取るっていうんで今増えてるんじゃなくて、あと年齢がいくとかで、そうじゃなくて体温が下がるからがんになると、まあ、いうことも考えられますね。私は副流炎が減って、乳がんが増えたもんですから、まあ、そこに注目してタバコを吸った方が肺がんにならないんじゃないかと言っておりましたが、もしかすると女性の体温が下がったのかもしれませんね。養殖が多いですから女性はですね。それからイタリアンなんかも好きなもんですから、どうしてもお米を食べる、味噌汁飲むということが少なくなってきますからね。そうしますと体温が下がって、下手に解熱剤なんか特に飲みますとね、仕事が忙しくなって熱が上がってきて嫌だなと思って解熱剤を飲むっていうことになりますよね。漢方で有名な葛根湯なんか、どっちかというと体温上がる方ですからね。まあそういうことがあると、体温を上げて、それで生姜とかニンニク、これはですね、歴史的にも長く知られておりまして、ある国が成長するときは我々臭いものを食べるっていうのが、まあ、歴史的には言われてるわけですね。生姜、ニンニク、ニラ、玉ねぎ、まあ、こういったものがですね、我々と食べられるんですよ。ところが成熟してきますとね、美味しいものを食べようとしますので、まあ、どうしても贅沢になって、衰退する、体力が減って衰退すると言われております。まさに日本の女性、今の女性は特にそういう傾向があるんではないかと思いますね。それから、まあ、リンゴとかみかん、これはやっぱり日本固有のですね、やっぱり果物っていうのが、まあ、日本人には非常に健康にはいいと、まあ、いうことになりますね。それから奈良、これはまあ石黒先生なんかも言われてましたけども、奈良の県立医科大学が明らかにした、お茶とか紅茶をゆっくり飲むと、まあ、こういう食事的な防ぎ方ですね。まあそういうことで一応第一線は防げるなと思っておりましたら、この前ある地方の先生からですね、まあ、いろんなお便りをもらいまして、まあ、36.5 度、そうですね、体温を上げる、そういうのが非常にいいということで、カイロをですね、脇の下の下あたりに貼りましてね、それで、肺の下の部分、横の部分を温めると。これはもう素晴らしいっていうんですね。まあ、先生は、ミニホカロンかな。僕はちょっと、あんまりホカロンって、あんまり私は体が冷えないもんですから、どっちかって言ったらカッカッカッカしてるんで。
ホカロンとかあまり貼ったことないんですけども、ちょっと風邪をひくと肺の脇をに貼ると、そうすると、まあ、肺が悪くなるってことを防ぐと、やっぱり温めるってことですね。それから、まあ、解熱剤なんか絶対飲んじゃいけませんよと、まあ、先生が言っておられますが、その通りであります。でそれと並行して長崎大学がですね 5-ALA っていうのかな、アミノ酸の一種ですね、まあ、人間は体にはないようなアミノ酸なんです。これが、どうも新型ウイルスの増殖を防止するという研究が発表されまして、もともとですね、まあ、人間の体とかそういう生物の体はアミノ酸とかアミノ酸が少しくっついたペプチドっていうんですけど、それとかアミノ酸がずらーっとつながったタンパク質ですね、こういったもので全部ほとんど全部が制御されておりますから、まあ大体納得できるわけですが、早速それはいいなと思ってですね、それをこう常時取っとけば体の中に 5-ALA ですね、私もにわか勉強したんでちょっと虎ノ門ニュースでは少し、言い方を間違えたりしたんですけど、これを取っとったらいいと、まあ、サプリもあるんですね。サプリももちろんお茶のサプリっていうと、私が出てる虎ノ門のニュースのDHC が出しているチラン茶なんかもですね、カテキンが多く含まれておりますし、もともとカテキン茶っていうのは僕飲んだことないんですけども、あるらしくてですね、それと同じように 5-ALA のサプリもあるらしいんですが、まあ、今はもう全部売り切れてるらしいんですけど、早速そのどういう食品に 5-ALA があるかと、まあ、それをですね日常的に取っとけば体に入ったウイルスの増殖を止めることができるんじゃないかと。例えば肺の方には効果がなくてもですね、喉とか食道とか、胃ですね、それから腸なんかに、いる、この新型ウイルスを打破できるんじゃないかと、新型ウイルスの感染経路というのはいろいろあるんですね、まあ、接触が一番私多いと思いますが、例えば接触感染の一つとして胃に入ったウイルスがですね、腸の中で生き残ってトイレに出た時にトイレに出ると、そうすると、まあ、手にも少しつきますしね、それから水洗トイレですと空気中にトイレの空気中にこう散りますから、それを吸うということになってもう一回感染するってこともあるんで、胃の中とか腸の中もやっぱり菌を減らし、ウイルスを減らしとかないか。それで調べましたらね、素晴らしいんですよ。食品としては僕が調べた範囲で、まださらにだんだん皆さんが調べてだんだん良くなってくると思うんですけど、タコとイカですね。いや素晴らしい。日本人が感染が少ないのはタコを食べるからかなとその時思ったんですね。ヨーロッパ人はタコ食べませんから、悪魔の魚とか言ってデビルフィッシュって言ったかな、なんかそんな英語もあるぐらいなんですね。デビルって悪魔でフィッシュって魚ですから、悪魔の魚って言うんですかね、タコは。だけど日本はもうタコとかイカはね、まあ親しいですから。そうこうしてたら虎ノ門ニュースであったら、読者の視聴者の方からまあ、なんていうかコメントがあってですね、青森県はすごく新型コロナウイルスが少ないんですよ。青森県の鰺ヶ沢なんか、鰺ヶ沢ってのは日本海側にある町なんですけど、まあヤリイカものすごく前ですからね、まあ、11月頃から1月2月の初めぐらいですかね、時期が、まあ、しかしヤリイカってのは夏の頃には九州の佐賀県なんか行きますとですね、ヤリイカ美味しいんですね。ですからずっと渡ってきますから、イカを、タコとイカっていうのは日本人にとっては非常に馴染みが深い。それと実に日本酒ですよ。まあ醸造系だからワインでも悪くないんですけども、私が見た表では日本酒の中の 5-ALA アラ、5アラ、5アラが多いのはあるんですね。素晴らしく多いんですよ。だからこれは締めたと。タコとイカを当てにして、缶の酒を飲むと。そうするとどういうことになるかというと、5アラをうんと取って、そして体を温めると。体は熱缶のお湯の温度で温める。お酒の温度で温めるというのと、アルコールが体に入ってもう一回温まるということですからね。最高だと。で、名古屋、愛知県には日間賀島っていうタコの名産地があるんですよ。ものすごい美味しいんですね。普通は茹でたタコをですね、愛知県ではこうハサミで切って
足をハサミで切って食べるっていう、まあ、独特の食べ方がありますけどね、とても美味しいわけです。それ醤油とですね、それからちょっとしたなんていうか唐辛子みたいなものをこう使うんですかね。それでまあ熱燗の匂いして最高ですよ。そうするとですね、何かもう副作用とかそういうんでビクビクしながらワクチンを打つより、ワクチンって今のワクチンは実はほとんどのワクチンはワクチンじゃないんです。新薬なんですね。ワクチンと騙してますけどね、レッテル貼りをしてますが、ワクチンっていうのは、ウイルスとか細菌類似のものを体に入れて、それで体が反応して抗体を作るっていうのが定義なんですが、まあ、遺伝子系のワクチンなんてのはそれには入らないでしょうね、じゃないかと思いますね。それは厚生労働省でもう少しきちっと学問的に定義をしてほしいというふうに思いますが、まあ、いずれにしても副作用にビクビクしてワクチン打つんだったらば、いやまた美味しいタコとイカをですね、まあ、名古屋には金山の付近にひまか島食堂ってのがあるんですけど、そこでタコを食べて熱燗を飲むと、すると楽しくて病気を防げると、いやこうなりますからね、最高であります。